今日は2021年8月2日、コースは羽ノ浦で用事、そして帰宅ですが、ある種、レアです。何がレアかって夕方なんですよ。ここの車載で、夕方はあまりないんです。まあそれだけなんですが。スタートはいつものあたりからです。旧国道55号を使って羽ノ浦町春日野方面へ。行きも帰りもセットですが、コースは同じコースです。行きはまだ明るいですけど、帰りは暗いですかね。珍しいレアな夕方です。美しい夕日をご覧ください。夕日見えへんやんけ。
派な夕焼けでしたね。すぐ真っ暗になってるやん、あかんやん。